日はね、数の大きいちっちゃい大小を見ていくよ。で、大きいちっちゃい簡単に言うと、はい、数直線があって、いい ?1、2、3、4、5、プラスの5。1、2、3、4、5、マイナスの5。簡単に言うと、右に行けば行くほどでっけえ、左に行くほどちっちゃえっていう風になるんだね。そう。で、例えばだけど、プラスの3とマイナスの5なんてどう考えたって、はい、プラスとあってマイナスだから。ね。もう、プラスの方がでかい。で、ここで、この答えるときにどういう風に答えるか。ちょっとさ、今日さ、先生のルールにちょっと従ってやって。ごめんね。だけど、その方が後々楽ができるから、ね、必ずね、先生の言う通りにちょっとやってみて。プラスの3とマイナスの5の大小関係を言いなさいって言ったら、3とマイナス5、プラスがね、ここの四角のとこに入れなさいって言われたら、もちろんこうやってやらないといけないんだけど、ね、これ不等号、覚えてくる？不等号。不等号って言うんだけど、これ、開いてる方がでっけえ、閉じてる方がちっちゃいってことね。そう。不等号を使ってこうやって表すんだけど、もし回答欄にこうじゃなくて何にもなかったらさ、いつも、これマイナスの5ってここじゃん。プラスの3ってここじゃん。で、2つの数を数直線イメージしてこうやって書いて、いつもクーって書いて。だってさ、数直線って右の方がでっけえからこれでいけるな。そう。なんでこういう癖をつけてほしいかっていうと、これね、3つとか出てきたときに、例えばだよ。ね。2と8と3。はい。不等号を使って表しなさいって言ったときに、こうやってやったら実はこれ×がついちゃうの。そう。なんでかっていうと、これとこれってどっちがじゃあでっかいのってわかんないじゃん。これさ、2と8と3。はい。不等号を使って表しなさい。これは2、3、8とちっちゃい順に書いて、くって書かないと丸がつかないの。だから普段からね、小さい順に数を書くっていう癖をつけといて。応用問題っていうか、これ3つ出てくる問題は絶対に出てきちゃうもんで、その時にそういう癖をつけてなくて、例えばだよ、こういう問題ね。はい。ね。例えば2と8と3と5と1と、7が出てきた時に、はい、これ×になっちゃう。ね。合ってても×なの。そう、これ5と7がどっちがでっけえのって分かんなくなっちゃうからね。そう。それだからね、順番に書くという癖をつけといて、じゃあ1番の答えはどうなるかと言ったらこうなる。括弧1の答えは小さい順に書くとマイナス5とプラス3だから、こっちにくって書けばいいね。ひらがなのくを書けばいいよ。はい、数直線イメージするよ、イメージするよ。はい、マイナス9とマイナス6。マイナス6ってこの辺だね。マイナス9ってあっち、もっとあっちだからこう。そしたら、くを書けばいい。これね。で、右の方がでっかいから。よくマイナス9とマイナス6だったら、あ、こっちの方がでっけえとか思っちゃうかもしれない。数がでっかいからね。でも数直線で表したらもっと向こうじゃん。向こうに行けば行くほどちっちゃいからね。いい？ OK？ じゃあ、これね、マイナス9とマイナス6、括弧2番はマイナス9と、はい、マイナス6っていうふうに句を書けばいい。次いくよ。3つ出てきた。落とした。ね。3つ出てきちゃったよ。はい。ほい。じゃあ、この数、数直線で表してみるけども、はい、その前に、この数字、ちょっと小数に直してみるか。3割る4だよね。はい。4、7、28、5、4、20、0.75だ。ね。そこで、ここら辺に、マイナス0.75って書いておくよ。はい、数直線見てみるよ。スーって書いて、0があるよね。そして、プラスの 0.1 は、まあこの辺だね、プラスの 0.1。こいつだけは、まあ特別だね。じゃあ、マイナスの 0.7 と 0.75 がどこにあるのか。ね。0.1、0.2、0.3、0.4、0.5、0.6、0.7、マイナス0.1、マイナス0.2、はい、マイナス0.3、0.4、マイナス0.5、マイナス0.6、マイナス、ここがマイナス 0.7 なの。OK。で、その次が、はい、マイナスの 0.8。ね。0.75 ってこれとこれの間だから、ここ。OK。そうすると一番ちっちゃいのは、マイナスの 0.75 だね。そう。じゃあ、ちっちゃい順に書いていくよ。括弧の3番、マイナス4分の3があり、ね。マイナスの 0.7 があって、最後、プラスの 0.1。ね。そして、この間はもちろん、ひらがなのく、ね、書けば OK だからね。さあ、次のいくよ。はい。これね。
この辺にちょっと書いとこうかね。マイナスの、はい、0.5。はい、7割る5は、はい、5、4、20、マイナスの 1.4。4割る3は1310サザン学333ね、マイナスの 1.33333333333333333っていう数字だよ。じゃあどうする？小数点いっぱいあるけども頑張ってやっていくよ。まずね、はい、息切れしちゃったね。マイナスの 0.1 ね、マイナスの 0.2 だからマイナスの 0.5 ってもうかなり向こうだね。さらにマイナスの1っていうのはこんなコードこんな単位で書いちゃダメだね。マイナスの 1からだからね。ごめんね。はい、0、マイナスの、1、はい、マイナスの2、はい、マイナス 0.5 ってこの辺だから、あ、これは一番こっち側右にでかいね。マイナス 1.4 と 1.33333 どの辺かって言ったら、はい、マイナスの 1.3333333 がこっちで、マイナスの 1.4 っていうのはこっち側になる。ってことは、ちっちゃい順に書くと、はい、4番ね、マイナスの5分の7が一番向こうでちっちゃい。ね。で、その次に来るのが33333333ね、マイナスの、はい、3分の4。次はマイナスの2分の1。あとは、くと書くだけ。で、今さ、小数がちょっと分かりにくいなって思う子もいるじゃん。ね。数が、なんでかっていうと、この数がでっかい方が向こう行っちゃうから。ね。そこでもう一つね、整数にこれ直すっていう手もあるんだよ、一応ね。聞いといて。これさ、2と5と3の、まあ、最小公倍数って30じゃん。ね、30。そこで、これね、全部30倍してみてごらん。そうすると、これマイナスの15と、はい、マイナスの6、7、42と、マイナスの40っていうふうに考えることができるんだね。そうすると、はい、整数だからマイナスの42があって、こっち側にマイナスの40があって、マイナスの15ってこっち側だねって、まあ見やすいっちゃ見やすいかもしれない。ただしこれこのまま書いちゃダメだからね、こっち側で書くんだよ。そういうふうな裏技ってことじゃないんだけど、同じ数で書ければ順番は変わんないよっていうようなやり方もあるけど、まあ小数が無難かな。 OK。 ちょっとね、小数が細かくなってくると見分けがつきにくいけども、ちょっと頑張ってやってみてね。じゃあ今日ここで数の大小おしまいね。はい。